くしゃみをすると時速160キロで唾が飛び出し、最大9メートル先まで細菌をまき散らすと言われますが、これは本当でしょうか？この主張が事実かどうかを確かめるために、定規を広げた状態でスナフボックスを使ってくしゃみを誘発しました。こうして高速カメラにくしゃみをする様子が撮影されました。計測してみると、唾が飛び出す速度は約56キロで、他の参加者も同様の条件でくしゃみをしましたが、約65キロの速度で唾が飛び出しました。人によって多少の差はあるものの、時速160キロには届きませんでした。では速度はともかく、唾液が飛び散る距離が本当に9メートルに達するのでしょうか？パウダーを使って測定を行いましたが、なかなか見えなかったため、色素を口に含んだままくしゃみをしました。しかし彼の唾は最大5メートルまでしか飛ばず、結局嘘であることが判明しました。